昔はね、結構若い頃は、毎月一部の隙もないようなプレゼンテーションをしようと思ってたところが割とあってね、その完成度の高さみたいなもの、ペーパーが持ってるその密度とか、それから意味構造の厳格なツリー構造になってるかどうかとかさそのカチンと固まった結晶体のようなプレゼンテーションをつけるっていうことがすごくプレゼンの作業の中で気をつけてたことだったんだけど、でもね、どっかでそれがね、ほどけ始めてっていうか、壊れ始めてるのかわからないけど、ちょっと変わり始めていて、プレゼンテーション自体は、完成度実はね、ある意味で言えば低くてもいい。それよりもむしろ、プレゼンテーションというか作品として対象として認識している世界が、そのペーパーの外に広がってるっていうことを伝えていくことがとっても大切だなっていうふうに思っていて、むしろ隙があった方がいいかなっていう感じもね、最近のプレゼンテーションではし始めてて、一番近いこれとかかな、日立田川って茨城県の日立市の、その駅の改修と、それから駅前の都市計画、それからまあもうちょっと広がりを持った都市そのもののデザインを監修したわけでやっていきたいみたいな話なんですね。で、クライアントも市でもあるし、それから JR、まあクライアントそのものではないんだけど、事業主としては市、それから、JR、それから商店街とか、まあ結構多岐にわたるような事業をコントロールしていくような話だったんですね。で、町自体もすごくそんなに莫大なお金を持っていて、一気化成にここをバッと刷新するっていうようなことはそもそもできそうもないし、そういう作り方は似合わない、これからの都市にとっては似合わないなと思ってたんですよ。で、僕たちがやったのはさっきのね、アウトラインがない、世界っていうのはそもそもアウトラインないんじゃないか、終わりがないんじゃないか、空間的にもずっと広がっていくし、時間的にもずっと続いていくのが世界だろうという前提に立ち返ってね、もう終わんない建築にしちゃおうっていう話をしたな。だからこのね、プレゼンテーションのシステム自体もテーブルっていう単位を作って、そのテーブルが欲しいところに欲しいだけ欲しい時期に作れるようにしてるんですね。テーブルって単位なんで、板があって四つ足ついてればみんなテーブルだから、スケールもまちまちでもいいし、例えば家具でもいいし、建築にもなるし、ひょっとしたら久しぶりの単位かもしれないし、そういう欲しい人がそのスケールも変えながら欲しいところにどんどん増やしていって、まあなんかこう金が伸びていくみたいに、商店街の方にニャーって伸びていくし、時間的にも将来第15期工事ぐらいまでやってるかもしれないし、なんかそういう状態としてその都市とか建築を捉えていく、世界観を伝えるにあたってのプレゼンテーションだとしたら、それこそむしろ本当にカチンと閉じて、これが完成形です、これがマスタープランですみたいな打ち返し方っていうのはむしろそぐわないはずですよね。まあプロポーザルなんですけど、設計というよりそのさらに前段階から建築家が呼ばれているプロポーザルで、だからまあアウトプットとしてこれがこの街の顔です、駅ですっていうようなアウトプットをドーンと出すというよりは、まだ設計は今後どんどん進めていくんですけど、どういう駅にしていこうかみたいな問いかけをしてるんですよね、プロポーザルで。でもタイトルがオン・ザ・テーブルっていうタイトルなんですけど、これもみんなで考えるみたいな会議の場みたいなことをもうタイトルにテーブルに作って据えていて、テーブルっていうある、ものを示しているのと同時に、なんかこう行いとかどういうふうに進めていこうかみたいなプロセスとか、そういうこう時間軸であったり行為であったりみたいなものも示してるんですよね。それが最近は確かに多くなってきてるかなっていうのがあって、やっぱりね、全体のペーパーあるいはムービーあるいは CG が醸し出している世界観みたいなものが、そこで作ろうとしている建築や都市と合ってるからすごく大事なんですよね。だからね、このプレゼンテーションもなんかちゃんとしてるように見えるかもしれないけど、割とねほどけていて言い切れてない部分とかね、
あえて言ってない部分とか示しきらない部分みたいな適度に含まれてるんですよ。うん、なんかまあ言ってみればオープンエンドだってことですよね。エンドが定まっていないような世界が大切だと思ってるっていうことをプレゼンのボードでも示すべきだし、うん、私のそのまあファイナルでこう説明をするわけですけど、その時の態度にも表れるから、やっぱりがっちりあのセリフを決めてト書きを作ってそれを読むようなプレゼンテーションじゃなくて、その場でこう来たことに対して応じて答えたりとか、皿と言いに対してうまく返すとか、その日の天気についてちゃんと答えるとかねそういうあの動いていく世界にちゃんと私たちは応答していくあの人間たちなんですよ、そういうことを大切だと思っている建築家なんですよっていうことをあの説明するようにしてますね。それはもうあのここに書かれている内容を超えたレベルのことなんだけど、そこが実はむしろすごく大切だなっていうことよ、なんかこの計画も人がどんどん参画してきてほしいんですよね、あの街を作るということに。だから僕たちがこれが完成でこれが正しくて正解 でこれを作りたいんですって言ったら、そういう人たちがやることないじゃない参画したりしてくるよすらがないから、まあ、むしろちょっと足りないぐらいの人たちでもよくて、助けてあげなきゃいけないなって思われるような、あのそんなあのほどけ方、そんな建築家のプレゼンテーションもダメだよな。なかなかすごいとこ狙ってるってこれ狙って言ってちょっと問題かな問題かもしれないけど、でもなんだろうな、あの完成があるっていうことって幻想だと思うんだよね。プロジェクトを通じていろんな情報が入ってくるわけだから、その情報に対してやっぱり反応するっていうのはすごく重要で、それこそなんか豊かな未来に向かっていく原動力になるかなって思うので、何かこうアウトプットを固定化しないっていうのは、あのプレゼンの中でも言うことが最近はありますね。まあプロジェクトが大きくなってきてるっていうのもあるかもしれないですけど、やっぱり意味構造が、あの例えば新聞みたいに作んなきゃいけないみたいなことはよく言うかな。大項目があって中項目があって小項目があって、それら あの意味のヒエラルキーをちゃんとつけるっていうこと、あの意味をバーって全部パラレルに並べてしまうんではなくて、大きいところその中の3つぐらいの中くらいのところ、その中のさらに3つぐらいの小さなところで、その意味構造がしっかりしていることと、タイトル見出しだけを拾っていけば伝えたいことが大体伝わるっていう作り方。だって僕も審査よくやってるけど、 SDDev なんかだと300作品ぐらい来るわけじゃないで、300作品を半日かけて見るんだけど、やっぱり意味の構造とか編集が下手だと、あの飛ばされがちだよね。あのパッとあの認識する人の中に入っていかないから、あのすごく損しちゃう。読む人があの努力をして読み込んでくれるっていうのは学校の課題までだよねプロ同士になったらやっぱそれがなくて、どうやってあのストレートにあのパッと自分たちに伝えたいことを相手の心に届けるかっていうと、意味の構造ができてないといけないですよね。それはあのどんなプレゼンテーションでも大切なこととしては伝えている。